た車内換気も引き続きまして行ってまいります。合わせてご協力お願いいたします。なお、こんな列車ただいま空調装置でも換気を行っております。通りに冷たい風が出る場合がございますのでご了承ください。羽田机场第3航站楼到了，请从左边车门下车。 이번 역은 하네다 공항 제3터미널입니다. 내리시는 문은 왼쪽입니다.